してたから。お、食った食った。釣れました。ニゴイです。ニゴイが釣れました。うわ、めっちゃクリア。食った食った食ったよ。うわ、結構引くよ。いや、めっちゃ引いてるよ。めっちゃ引いてるよ。全然当たり分かんなかった。いたよ。うわー、釣れた。よかった。いや、全然当たり分かんなかった。危ねえ、貫通してねえ。いやー、釣れましたよ、松田さん。ちょうどね、動画も
を回してたから。本当に綺麗だね、やっぱね。ね。やったー。やったよー。おお。おお。帰ってんの。